初音ミク生誕5周年を記念したミックスキャラバンプレゼンツ夏祭りを開催中です。本日はその夏祭りとのスペシャルコラボレーションでの花火をお届けします。色とりどりの花火が夏の夜空を盛り上げていきます。今夜も花火を見て夏の思い出をたくさん作ってくださいね。それでは花火シンフォニアスタートです。
5周年記念イベントミックスキャラバンプレゼンツ夏祭りとのコラボレーションでお送りしました。この後も横浜八景島シーパラダイスでごゆっくりお